こんにちは、ごまおです。本日はですね、楽天保険 SPU 条件解約ということでね、これがね、ちょっと困ったことになってるんですよね。これどういうことか解説していきたいと思います。結論から先に言っちゃいますと、ごまおは、この楽天保険解約したいと思います。この動画のコンセプトはですね、あなたのお金に関する不安を消したいですね。お金の知識、生き方、働き方をごまおなりに伝えていきたいと思います。ごまおは楽天経済圏4年、在住してまして、年間54万楽天ポイントを獲得するという実績がありますので、参考になるお話できると思います。この動画を見るべき方はこんな人ですね。楽天経済圏で SPU をできるだけ上げたい方、コスパの悪い SPU には入りたくない方、楽天保険 SPU の条件解約についての解説聞きたい方ですね。 SPU ご存知でしょうか。楽天のスーパーポイントアッププログラムっていうやつですね。これをね、うまく攻略することで、楽天ポイントをたくさんね、ゲットすることができるので、ここね、確認しておきましょう。で、楽天 SPU とはということですけどもね、こんな右側に表がバーッとありますけれども、こういうね、楽天の名前を冠するサービスですね。これを、何か使うことによって、普段の楽天市場でのお買い物のポイント還元率がアップさせることができるっていうね、それぞれ条件があるんですけれども、これをね、満たしておくとかなりお得に買い物できますよってことですね。で、いつもまあやるべき SPU やるべきね、紹介してるんですけど、ここら辺が一番いいかなというのをちょっと軽く紹介しておきますね。楽天市場でお買い物するときっていうのは、まず楽天会員にならないとできないので、これでね、基本となるポイント 1% の還元というのは得られるんですね。で、普通に楽天カードのクレジットカードでね、買うと思うんですけども、そうすると、普通に楽天カードの分の 1% がつくのと、あとこの楽天カードで楽天市場でお買い物をすると、さらにプラス2倍つきますよっていうのが特典としてつきますね。はい。で、楽天銀行を開設して、そこに楽天カードの支払いを紐付けておくと1倍になると。で、楽天証券でポイント投資をしていればプラス1倍になる。楽天市場のアプリを経由してスマホで、楽天市場でお買い物すれば 0.5 倍になりますよって。ここら辺がね、もう全部無料でできるタイプなので、ぜひやってほしいと思います。ここまでやることで 5.5% も還元率が上がりますのでね。で、やるべき SPU 有料版ということでね、 8.5% になります。楽天のゴールドカードっていうね、クレジットカードのちょっと一つランクの上の年会費2200円かかりますけど、これ払うと、プラス4倍になるっていうね、これが結構でかいので、これね、ほとんどの人がこれやっても有利になると思いますので、ぜひやってほしいと思います。ごまおはね、さらに上のプレミアムカードっていうのやってますけど、以前はゴールドカードでやってました。で、楽天ブックス、楽天工房ってね、本を買ったりすれば、それだけでね、全体のお買い物がプラス 0.5 倍 0.5 倍になりますから、ごまおは毎月本何冊か買ってるんで、こういう時にね、楽天市場で使うようにしてますとですね。はい。この中で、これがコスパのいいやつらなんですけど、その他のね、コスパのちょっとどうかなというやつらが今いくつかあるんで、それちょっと触れていっていきましょうか。楽天モバイルってね、今楽天アンリミットっていうのやってますよね。あれ1年間お金かかんないんで、これはなかなかいいサービスかなっていうふうに思いますけどね。楽天光ってね、光回線、これがあんまり評判良くないですね。ごまも実際使ってるけど、全然早くはないかなっていう感じですね。はい。で、あとが今回が話題にするのはこれですね。楽天の保険プラス楽天カード、楽天の保険の保険料を、楽天カード払いにすることで、これで、プラス1倍になりますよってね。ここの条件がね、今回解約しちゃったんで、これをちょっと、注目して覗いていくと思います。あとはいろいろね、楽天電気、これは住んでる地域によって、ね、入れる入れないありますけどね、入れた人はほとんどの人が入っていいんじゃないかなって。楽天経済系の人だったらね、もう楽天電気入った方がいいかなというふうに思います。0.5 倍しかね、アップしないですけどね。楽天電気とか楽天、モバイルの、使用料っていうのは、楽天の期間限定ポイント払いができますので、そのメリットが結構大きいので、ごまおはね、だからもうここ1、2年ぐらいね、電気代払ってないですからね。ポイント払いで自動的に払ってるんで、払ってる感覚がないっていう感じですね。で、あとはね、今トラベルとかあんまね、使ってる人は使って、 GoTo しちゃってる人はね、使ってるのかもしれないですけどね。その使わない人は全然使わないですよね。あとは楽天パシャっていうね、これ買ったもののレシートをね、写メしてそれを送るっていうやつなんですけど、これもね、コスパがいいものがあればいいんですけどね、ものがあんまいいものないときあるんで、達成できればするっていう感じですかね。楽天ファッションアプリもね、買う人はっていう感じですね。
楽天 TV もまあ見る人はって感じで、楽天ビューティーもまあ行く人はって感じですけど、なんかそこら辺はまあ無理してやんなくてもいいかなっていう感じがしますね。で、今回の保険の話いきましょうか。楽天保険 SPU ですね。楽天の保険の保険料を楽天カードでお支払いし、楽天 ID 利権すると翌月のお買い物がポイントプラス1倍になりますよっていうキャンペーンですね。これをね、5万はまあ入ってたんですよ。これね、楽天保険 SPU 対象の保険はこんな感じになってます。いろいろあります。普通に生命保険だったり、損害保険、あとペットの保険も入りますね。で、あと注目すべきは楽天カード超簡単保険っていうね、これがね、まあ、楽天経済圏の人ならまあこれに入ってる人が多いんじゃないかなっていう感じですね。このね、楽天カード超簡単保険っていうのは、このプランがあったんですよ。月額200円の持ち物プランっていうね、これですね。これ。たった月々200円から入れる保険ですね。まあ、他にも安いの、まあ、いくつかあるんですけど、最安がこれですね。持ち物プラン。外出中の持ち物の破損、偶然の事故などに対応する保険ですね。これを、月払いっていうのと、年払いっていうのを選択可能なわけですよ。で、まあ、年払いにするとね、2400円よりちょっと安くて、まあ、お得はお得なんですけど、これを月払いにするんですよ。そうすると、毎月 SPU の条件をクリアすることができます。で、毎月払ってるからね、あ、じゃあ、あなた SPU 条件満たしましたよ、じゃあ来月はプラス1倍の還元率になりますっていうのが毎月できてるんですね。だ、つまりですね、200円、まあ、手出しはあるけどポイントが1倍アップする。月に2万円以上お買い物するなら、それだけでまあ200ポイント以上がね、つくっていう計算になるじゃないですか、プラス1倍なんで。だから有利だったんですよ。ね、保険が特に必要ない人でも、この持ち物プランとりあえず入っとけば、自動的にそのポイント還元の方が上回るので、ガンガンね、お買い物もできるっていうね、ポイントいっぱいもらえて有利になれるっていうことだったんですよ。で、これ5万ももちろんこれ入ってます。持ち物プラン、月々200円っていうのね、入ってました。ただ、2021年1月からの楽天保険の条件として、楽天カード超簡単保険っていうのは月払い不可能になったんですよ。年払いのみ、1年分を一括で1回払うだけで、この年払いを設定してしまうと、払った翌月のみだけ SPU 対象になってしまうんですよね。はい。だから残り11ヶ月は SPU から外れてしまうっていうね、これが非常に残念なシステムになってしまったという、まあ、解約と言えると思います。はい。だから、2400円ぐらいをいっぺんに払うしかないってことですね。毎月月200円払うっていうことはできないと。はい。このコスパでは使えなくなってしまうんですよ。はい。これはきついということで、じゃあどうするんだよって。じゃあ他の種類の保険はどうか。さっきほどね、説明した通り、いくつか種類があるんですよ。今説明したのは楽天カード超簡単保険でしたけど、まあ、他の生命保険、損害保険、ペット保険と普通の保険ね、ここら辺も、まあ、自分が必要だったら入ればね、月々払いできるので、SPU 対象になりますから、ここら辺でどうかと、コスパどうなんだというのをちょっと見てみましょうか。はい。生命保険、損害保険、ペット保険に元から入りたいって人は、まあ、入っても全然いいと思うんですよ。ただ、ちょっと調べてみたんですけど、わざわざ楽天の保険に入る必要はないかなと5万は思います。特別なんか有利ってわけでもないし、他社と比較してね、自分に合ってるなら入ればいいんですけど、まあ、例えば、まあ、一番コスパが良さそうなのがスーパー定期保険っていうのがね、これね、あったんで、それが仮に30歳の人が今入ると月額980円かかるんですね。はい。ただ、まあ、それでも翌月プラス1倍の還元率になるってことなんですけど、そう考えると月に9万8000円以上の買い物する人なら、元は取れるっていう計算になりますね。1%なんで、これの1%は980ポイントになるはずなんで、まあ、この月額払った分は、まあ、ペイできますけども、まあ、これ以上です。これ以上買って初めて元が取れるっていう感じですね。で、これだと SPU 条件達成のために入るんだとすると、ちょっとコスパが悪いなというね、結論にどうしてもなってしまいます。他の保険見てみるとね、やっぱ月額もうちょっと高いものしかないので、まあ、これが最安ぐらいになってきちゃうんですよね。だからこうなってくると、別に5万このスーパー定期保険に入りたいかというと、別に入りたくはないので、ちょっとなみたいな感じはしますね。まあ、今5万もまあ収入保障保険とかは入ろうかなって考えてるんですよ。実は今持ち家だったんですけど、転勤で引っ越しすることになってね、団体信用生命保険が外れるので、
ちょっとね、保険考えてたんですけどね、だからもしかしていいのないかなと思ったんだけど、ちょっと微妙でした。これは別に入る必要ないかなという感じです。今、保険が欲しい状況にもかかわらず、楽天の調べてみたけど、あんまり入るべきものもないし、さらにね、SPU のことも加味して考えたのに、それでも別に SPU 減っても、まあ、それでも入る気しないなみたいな。そんな結論になりました。だから5万は解約しようと思います。SPU が減るのは正直悲しいですよね。やっぱ毎月ね、お買い物マラソンとかね、ブラックフライデーとかね、で買い物してますので、1%でも下がるとね、なんかすごく、なんかポイント減っちゃった気がしちゃうんですけど、もうコスパの悪い保険にね、わざわざ入る気はまあ、毛頭ありませんということですね。まあ、ここでね、まあ、本末転倒ですよね。まず SPU のために入るわけじゃないからね。で、楽天経済圏で条件解約っていうのはまあ避けられないことですね。5万もまあ4年ぐらい楽天経済圏いますけど、まあ、数々の条件解約にね、さらされてきましたよ。SPU ね、減っちゃったりしたこともありましたね。楽天モバイルのね、プラス2倍とかがでかかったんですけどね、今ね、プラス1倍になっちゃったりしましたよね。で、逆にね、新サービスが SPU に加わることは全然ありえますね。直近だと楽天ガスとかがね、新しいサービスとして出てきましたね。で、もうちょっとしたら多分 SPU 入ってくるんじゃないかなっていうふうに思いますね。ただね、まあ、ちょっと楽天ガスは今、地域的にね、入れる人が少ないはずなので、都市部にね、お住まいの方しか、ないので、ちょっと SPU に加わるか、ちょっと分かんないですけどね。でも、まあ、もしかしたらね、入るかなという気はしてます。そんな感じですかね。今回、楽天 SPU の方、楽天の保険プラス楽天カード、ここの部分の条件解約について解説してみました。まあ、他のね、ものについては今のところそんなに解約はない。直近で買ったのがこれ、楽天ファッションアプリかな。これはアプリからお買い物しないとダメっていうことに変わりましたね。今までは別にアプリじゃなくて、普通にパソコンからでもね、楽天ファッションから買えばよかったんですけど、アプリ経由になりましたね。ここら辺がちょっと変わりました、最近。ね、他のもの、まあ今後ね、変わっていくのとかあるかもしれないですよね。だからね、もう、昔はね、この0.5倍とかもなかったんですよね。0.5倍ってこんな点刻みでね、やるかいってかね、昔は1倍とかだったんですけどね、こういう刻んでくるっていうこともありましたね。1年ぐらい前かな、になりましたんでね。ここら辺、まあ、条件はどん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 変わっていくということなんで、まあ、逆に考えれば、今が一番いい時だと思ってください。今と未来を比べたら、まあ、今の方が多分、こういうポイント還元率では、多分いいはずなので、まあ、今後もね、楽天、の SPU などを攻略して、楽天経済圏を盛り上げていければいいかなというふうに思っております。こんな感じでした。こんな感じで、5万はね、100年健康に生きるためにお金の知識を伝えていきますというコンセプトでね、お送りしています。やっぱお金の問題解決できればね、人生が、まあ、よりよく、余裕を持って生きていくことができると思います。精神的な、ね、負担がふ、あの減れば、まあ、気楽にね、長生きできるんじゃないかなって、そんなことを、まあ、自分自身目指しながらやっていきたいと思います。今回みたいな楽天のお話、電子書籍のノートの方にまとめてありますのでね、こちらもぜひ見ていってください。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。